こんにちは、ピアノレスナーのゆうきです。毎日投稿38日目の動画になります。このチャンネルでは普段はピアノに関する情報を毎日発信しております。よければチャンネル登録をお願いします。はい、この度5月の24日午前の10時頃チャンネル登録者500人を達成することができました。普段動画を見てくださっている方ありがとうございます。いつもはピアノに関するお話をしているんですけれども、今回はピアノレスナーゆうきとしての YouTube 活動についてこのチャンネルの成長とともに振り返りたいと思います。よろしければお付き合いいただきますと幸いです。はい、それでですね、もともと YouTube 結構好きで私は見ていたんですよね。で、それで去年の2019年ぐらいですかね、いろんなところでこれからは動画の時代が来るみたいな感じで言われていて、自分もいずれ YouTube で動画投稿してみるのもいいかなっていうふうにも、ちょっと思っていたんですよね。それでこのチャンネルを開設したのは去年の10月ぐらいですかね。その時は iPhone 11を買って、初めて iPhone でステレオ録画をできるようになったので、その時ちょっと弾いていたシューマンのユーゲントアルバムから1曲を演奏して動画をアップロードしたんですね。それで当時は仕事が忙しかったこともあって、動画投稿っていうのはその一本のみで他に特に活動はしていませんでした。本格的に動画を投稿し始めたのはやっぱりコロナの影響で、現在所属する音楽教室のレッスンが休みになってからですかね。休みがすごく長く続いたので、何か新しいことに挑戦してみようっていう気持ちが自分の中であったんですね。そこで時間はたっぷりあるし、 YouTube に動画投稿をしっかりやってみようって思い始めて、本格的な動画投稿を2020年の3月下旬にスタートしたわけです。それで動画投稿し始めたはいいものの、やっぱり最初って本当に再生されないんですよね。何時間かかけて編集して動画をアップロードしても再生回数1桁とか、10回とかそのくらいだったと思います。それでいろいろ調べて、やっぱりネット上の発信って定期的に行った方がいいんですよね。中でも YouTube は毎日投稿することが良いっていう風に聞いたので、4月の17日から毎日投稿をするようになったんです。その結果ですね、登録者もともとなんと3人だったんですよね。大体こんな感じで増えていきました。はい、こちら私の Twitter の紹介ですけれども、こちら YouTube チャンネル登録者の変遷ということで、3月から4月17日までもう3人ですからね。で、4月17日でここで毎日投稿を開始して、でその後増えていったんですよね。で、5月の5日に、100人を達成して、5月の9日200人、5月の15日で300人、5月19日400人、5月の24日で、500人ということで、最初のやっぱり100人までっていうのがすごく大変でしたね。逆に100人を達成していくと、やっぱり普段ピアノ関係の動画を見てる人のおすすめとかにも表示されやすくなってくるんですよね。で、そうするとコンスタントにチャンネル登録者が増えていくみたいな感じです。なので YouTube 投稿これから始めようとか、始めている方は本当に100人とかまでが一番大変なので、そこまではなんとか続けてみるっていうのが一つだと思います。はい、それでですね、今日はこのチャンネルを開設してから今まで最も視聴回数が多かった、人気動画ですね、そちらを5つランキング形式で発表したいと思います。それではランキング5位から発表していきましょう。はい、こんにちは、ピアノレスナーのゆうきです。今回はオンラインレッスンって実際どうなのっていう話です。はい、こちらですね、こちらの動画、まだ大手の音楽教室がオンラインレッスンに乗り出していない時期だったと思います。常にタンタタタタタンタンタ、テンポを一定に守ってやっぱり弾くことが大切だと思います。こちらは4月の20日に公開した動画で、現在視聴回数は1682回。YouTube のデータを見ると結構動画の視聴維持率が良かったんですね。この動画でチャンネル登録者も30人以上入ってくれてるようです。やっぱりオンラインのフォローアップ動画をどういう風に送るかっていうのを実際に紹介したのが良かったように思います。そしてこの時期は YouTube の字幕編集とか動画の中に動画を入れるっていう、そういう手法を試し始めた時期でもあります。はい、続いて第4位の発表です。こちら分かりやすくランキング形式でアプリをご紹介したいと思います。 Zoom、Skype、LINE ビデオ通話、FaceTime、Google Duo、
です。しっかりしないといけないなと思います。第2位、Google Duo です。はい、こちらの動画は4月の22日に公開した動画で、視聴回数は現在1838回。アプリ紹介はオンラインレッスンの情報の需要が高まった時期だったので、たくさんの方に再生をしてもらいました。私もこの動画をまとめることで、ビデオ通話アプリに詳しくなることができました。続いて第3位です。順番に4つ説明します。1つ目が超簡易的ピアノの横から。2つ目、ペットボトルなどを使ったスマホ置き場。まずはこの方法で試してみるのがいいんじゃないかなっていうふうに思います。例えば、ペットボトルを、ここに、スマホをこういうふうに立てかけるっていうことですね。はい。で、スマホの音。こちらは5月の3日に公開した動画で、現在視聴回数は2537回です。こちらの動画は今でも伸び続けている長期のヒット動画となっています。やっぱりオンラインレッスンを行う上で、スマホの固定方法って悩みの一つだと思うので、需要があることがわかります。ちなみに私はこの時の撮影、初めていろんな角度から撮るっていうのを試みています。続いて再生回数第2位の動画です。昨日5月1日、ヤマハさんが発表した内容によると、今回、在籍生の全員を対象として、オンラインレッスンを行う方針を固めたということです。長引くレッスン休校の対応といたしまして、在籍生の皆様を対象としたオンラインレッスン、有料の準備を進め、近日中の開始を予定しております。第2位は、ヤマハ音楽教室オンラインレッスン本格実施へですね。こちらは、時事ネタの動画ですね。公開からこれまでに2975回再生されています。やっぱり大手のヤマハ音楽教室さんがオンラインレッスンを本格的に始めたっていうのはとても関心が高かったことがわかります。はい、ということで次は第1位、このチャンネルで再生回数トップの動画です。毎日投稿8日目です。現在チャンネル登録者数は13人。ありがとうございます。今日はですね、Android、iPhone で使える高品質のビデオ通話アプリ Google Duo についての紹介。設定方法についてお伝えします。通話だけでしたら8人までグループ通話が可能ということです。普通の音声のみの通話も可能なので、電話のように使うこともできるわけです。こちらの動画は4月25日に公開しました。現在視聴回数は3049回となっています。私のチャンネルでは他にも Zoom などの設定方法もやっているんですけれど、この Google Duo の設定方法が一番多く再生されています。おそらく私のビデオ通話アプリランキングで Google Duo を私がおすすめしているっていうのもあると思います。この動画は今でも再生され続けている動画となっています。はい、ということで今回は私、ピアノレスナーゆうきのチャンネルのこれまでのヒット動画のご紹介でした。これからもできるだけ毎日投稿をしていく予定ですので、どうぞよろしくお願いします。それとですね、最近いろいろコメントなどもいただけるようになって、ありがたく思っています。私のチャンネルには、やっぱりピアノの先生が多くいられるようなので、これからもピアノの先生に役立つ動画っていうのを投稿していく予定です。あとですね、結構最近昔の友人とかからメールとかももらえるようになりました。で、それを聞くと、やっぱり初心者向けのカデンツとか、独譜についての動画もためになったようで、これからはコードネームの解説とか初心者向けのレクチャー動画も定期的に発信していこうと思っております。ということで今回はチャンネル登録者500人を記念して約2ヶ月間のチャンネルの振り返りの動画でした。最後にいいねボタンやコメントを一言いただけますと励みになりますので、よければお願いします。はい、ということでご視聴ありがとうございました。